ゆきいちごさん、こんばんは。こんばんは。何流してたか分かんなくなっちゃって、あ、こんばんは、ありがとうございます。来ていただいて皆様、あれ？あれ？なんか本当に分からなくなってしまった。どうしよう。あれ？こんばんは。こんな、なんか、あ、メロディー？ちょっと待ってね。あれ、いつもって、あれ、いつも、そうだよね、これがラジオ室なんです。あ、こんばんは。で、私がちょっとなんか違うのにしよう。あ、なんか、あれ、なんかさっきこんな、なんかいろいろ流れなかったのにな。なんかサボりすぎですよね。久々すぎて、なんか全然違うな。これだ、46番だ。あ、28、こちらこそよろしくお願いいたします。後ほどちょっと打ち合わせもうちょっと詰めようと思ってます。よろしくお願いいたします。さてさて、大変お待たせいたしました。ちょっと音の設定をミスったっていうか、分かんなくなっちゃったので、今日も始まりました、着物沼インスタライブ。皆様ちょっとね、間が空いてしまいましたが、今音声などなど大丈夫でしょうか。始めていこうと思います。よろしくお願いいたします。ですね、皆様ありがとうございます。本日なんですが、皆様昨日エリザベス女王の国葬をご覧になりましたか。私 BBC の中継をね、 YouTube で見てたんですよ。で、あ、こんばんは、秋さんもありがとうございます。国葬、BBC の中継すごい良くて、で、すごい良かった、良かったからっていうか、良かった、まあ、このね、葬儀についてね、ちょっといろいろ考えてみたというか、まあ、喪服の話をね、しようかなと思って、ちょっと何回か地図編みラジオ室では喪服の話してるので、またかよっていう感じだとは思うんですけど、ちょっとね、喪服について今回はお話ししていこうかなと思っております。エリザベス女王の国葬の影響を今色濃く私は受けているので、見ました、ウェストミンスター寺院の床をイメージして、こちらのね、今日はね、着物をね床がこの白と黒のこの市松だったんですよ。そう、素敵でしたね、国葬さてさて、そう、あれを見ててね、私はなんかもうちょっと、まあ、カメラワークがすごい素晴らしかったので、あ、素敵、ありがとう、あれが本当にね、すごい素敵だったので、カメラワークがもう映画みたいでね、もしまだご覧になってない方はぜひ、多分 BBC のあれアーカイブ残ってんのかな、なんか YouTube ライブでね、やってたので、そう、あれ見るとね、面白いと思います。私としては、でも弔問客の服装をもうちょっと映してほしくって、いろんな国の、ね、方がもちろんいらっしゃったと思うんですけど、喪服の装いって、私何年か前から興味が、まあ、母を亡くしてからすごい興味があるんですよ。洋服もの喪服もそうだし、和服の喪服もね、そうなんですけど、その悲しみの時の装いって結構、まあ、お国柄もねありますし、私、まあ、これは自分でね作ったんですけど、このやっぱりこういうタイプの、こういうここにこのネットが、このね、ネットの扱いがね、慣れてないからよくわかんないんですけど、ネットがこういうついてるものをやっぱりお召しになられてる方も結構ね、いらっしゃいましたし、やはりね、このちっちゃい帽子をね、かぶるのが、まあ、西洋においてはフォーマルな場ではこういうちっちゃい帽子かぶるので、でここにやっぱりネット、ここが水玉のねやつもつけてましたね。あとはちょっと黒は持ってないんですけど、今ねこの頭をね、今なるべく動かさないようにしないと怒っちゃうのでちょっと動きがねぎこちないんですけど、こういうちょっと黒じゃないんですけど、こういう感じの、こういうね、いわゆる女優帽みたいな、
これのなんか黒っぽいやつをものすごくもっとツバが広かった気がしましたけど、でこう静かにね、もちろん手袋もしてねいらっしゃったなと思って、そうなんですよ。これちょっとこれね、ちょっとコットンの手袋だからちょっと違うんですけど、手袋しちゃうとねちょっとねいろいろ操作がねしづらくなっちゃうのでちょっと、ね、しませんけど、で意外とあの外国のね方たちだと結構こういう太めのネックレスをお付けになられてるね人もいらっしゃって、ちょっと今これね付けようと思ったら金具が壊れてたことを思い出して、ちょっと今残念ながら付けられないんですけど、ちょっとねなかなか興味深いので、あの国葬のね VTR をぜひ皆さんちょっともう一度見てみたらいいんじゃないのかなって、もうちょっと何度も見るもんでもないかもしれないですけれども、さてさて、じゃあせっかくなんでこの感じで話ができるのかな。喪服なんですけど、喪服もさ、やっぱ邪魔だな、喪服もさ、まああの一般的な喪服ってやっぱりまあ和服の場合だと黒のイメージじゃないですか。どこだっけな、まあ黒なんですけど、黒もさいろいろあるわけですよ。いろいろっていうかあのですね全然見せたいページが出てこない見せたいページが出てこない、最初の方だ、ここだった。あのまあ一般的な、あしかもここに載ってなかったわこんばんは、ありがとうございます、お越しいただいて。ちょっとねカラーページじゃないので、あそうそうそう、まあ喪服といえばまあこんな感じですよね、全部黒、小物は全部黒で、あの白い入りだけがスッとここにね入るような感じで黒 で今ちょっとこの昭和40年代の着物の本を元にお話をしてるんですけど、昭和48年発行の日本の着物という本なんですけど、あの喪服に関してって今のところ現代日本では、まあ、明治以降かな、明治以降あの黒に西洋に習って黒くなってんですよね、あの喪服の場合、喪服ってそれまでってあの地域によってはこの昭和44年の本の時点でもあの白装束、土地によってはあの肉親の葬儀では白装束をするという習慣があるっていう風に、で白装束はもともとは正式な喪服で、それも最近まで一般的に使われていたものですと。確かにあのハイカラさんが通るとかでも白装束着るシーンがねあったりとか、結構あの喪服白のことがあるんです。最近はなんかさすがに着かないかなと思うんですけどね、まあ昭和の中盤ぐらいまではまあ割といたのかなっていう感じなんですよね。でこの本によると、上着が白羽二重または白のちりめん、あるいは麻の片びらに、片びらを着るってね、片びらじゃないのかな、私がちょっともしかして字が間違う、読み間違ってる、ちょっとあんまりなんかやめましょうあれこれ夏物はじゃあ麻っていうことなのかな、なんかね帯は白羽二重か白麻の袋帯、あるいは名古屋帯、帯締めは白羽二重、まあでも全部白ですよね、白装束で。まあ現在ではまあこの時点でも昭和40年代でももう現在はあまりお目にかかりませんとありまして、でさすがに私もその喪服としての白装束っていうのは見たこともないし、あのお目にかかったこともないんですけど、喪服をねたまにいただいたりとか、着物人から私結構もらうのでいただいたことがあって、何回かね、でちょっと変わった素材の実は喪服がありまして、でこの、まあ、今の現代の黒の喪服も関東
東と関西では素材が違うっていう風に書いてある本が結構多くって、関西だとちりめん、関東だと羽二重っていう風に割となってることが多いんですよ。でうちの母のから受け継いだというか、母がお嫁入りの時に仕立てて、結局袖を通さずにいたものが あるんですけど、それは羽二重なんですね。で人からもらったやつが喪服だと思うんですけど、なんかねこれの素材が私ちょっとよくわからなくて、これなんかちょっとねざっくりしてるんですよね、素材がなんか伝わりにくいと思うんですけど、なんていうか目がちょっと粗い感じがあって、まあちりめん、でもちりめんともちょっと違うような気がしてならないんですけど、ちょっとね袖口は吹きが入ってて、袖丈はそんな別に長くはないんですよね。謎なんですよ私の中で。でちゃんと5つもん、あれ待てよ、3つもんですねあれ5つもんだと思ってた、3つもんですね。また謎が1個、今配信しながらも謎が1個出てきたんですけど、この着物何なんでしょうねちゃんと見とけよって話だよね、この話する前に。でもねこの裾もちょっとね吹きっていうか少し分厚くなってって、三つもん、黒い三つもんってマジで何なんだろう。素材がねなんかね何だろうな、紬とも違う気がするんですけど、なんかこうちょっとこのざっくり感があるっていう謎のね、黒いし無地だからああ喪服だねと思って今の今まで喪服と一緒にしまってたんですけど、よく見たら前には紋がなかった。黒い、でもさ黒い三つ紋なんてでも喪服以外で着ないよねきっとね。なんか結局なんか謎が謎を呼ぶ感じで終わってしまったんですけど、結構ね柔軟、昔の方が柔軟だっていう話をしたくって、今だと喪服だと、ちゃんとこう全部黒でね行かないといけないっていう感じがすると思うんですけど、昔の方が色喪服っていう考え方もありますので、色無地に黒い帯を合わせて、なんかこういうさこういう感じとか、ね、こういう渋めのもので黒い小物を合わせてみたりとか、そうこういうやっぱりグレーだったりこういう寒色系が多いですよね。こんな感じでこれも黒い羽織も重ねてますけど、結構古い映画とか見るとお手伝いしてる人とかは真っ黒い喪服じゃなくって今みたいなこういう色喪服に黒いエプロンとか割烹着とか着てお手伝いしてたりとかする場面があったりする気がします。なんでお通夜だったら色喪服で行っちゃうとかっていう感じがあるのかなって。だから地紋とかにおめでたいものが入ってない、何にでも使える模様が入ってる模様も地紋とかもさ吉凶なんだろう、どっちにも使える柄とやっぱり悲しみの時には使っちゃいけない柄っていうのがあるので、私も今はなんかそんなに詳しくパッて言えないんですけど、本当はだから襦袢とかも地紋が鶴とかは
本当はっていうか、あの今喪服ね、人それもしお持ちの方見ていただくと、あの襦袢のね地紋とかわかると思うんですけど、うちもね、あの私実はちょっと気に入ってる母からもらった襦袢の喪服のね一揃いの襦袢が雲なんですよ。今ね見えます、ちょっとこの雲が雲ってあの均等音とかのあの雲ね、これ明るさをちょっとこの消せば見えますね。このもくもくの空の雲、これだとこういうなんか雲だったり生涯波とか自然現象とかは多分大丈夫、吉凶どっちでも大丈夫なものだと思うんですよね。波とか雲とか、あとはなんだ、鞘型とか、ああいうのもいいのかな、なんかそういう幾何学模様みたいなものは多分大丈夫で、鶴とか菊とかってどうなんだろうね、なんかあの明らかにめでたい感じのやつは多分ダメなんですよ。なんかその辺のね、なんか線引きが難しいんですけど、松とかわかんないけどなんかね、その辺がちょっと私もはっきり覚えてないんですけど、今ちょっとね喪服の話とかをしております。でね、そう、昔の、どこに入った、あ、これ、ね、切り抜きで、よいしょ、か、今ね明るさを切ってしまった。そう、昔のねこの礼服のない人が、まあこれは婚礼の場合の婚礼の式場に招かれた時どうしたらいいかっていう、多分これ昭和初期の切り抜きだと思うんですけど、こんなものが雑誌これが入ってたのが花嫁花婿必要帳っていう、昭和十何年だったかな、あ違った、昭和8年の本の中にこの切り抜きが入ってたので、おそらくまあ昭和、まあ、8年前後8年以降の新聞だと思うんですけど、あの何やっぱりさ、あのフォーマル服をちゃんと持ってない人もいっぱい、まあいっぱいってことはないと思うけど、あの公式の礼服をお持ちにならない方も少なくなかろうと存じますので、その時に礼を失しない程度にあり合わせの着物で間に合わせるにはどうしたらいいかを申し上げてみましょうってなんて書いてあって、今ってさ、やっぱりその結婚式とかお葬式とかそういう冠婚葬祭の時ってある程度決まりきった格好をしていかないといけないし、それをまあしないっていうのはね、こう礼を失するっていうことになるんじゃないかなと思うんですが、あ、こんばんは、ありがとうございますっていただいて、今ね、あのちょっと昨日のエリザベス女王の国葬の影響でちょっと喪服の話をいろいろしております。でね、そう、これは逆に何でしょう、留め袖がなかった場合、そのおめでたい席に招かれた時に、あの留め袖とかそういうなんだろう、フォーマルがなかった場合、喪服を使って喪服だと一枚重ねなんですけど、この喪服をさ一枚で着るけど、中に重ねっていうのを着て、おめでたい二枚着にすればいけるっていう感じの、そう、資料ですね。だから今ってもう喪服だったらもう喪服としてしか、その悲しみの時しか着ちゃいけない感じだけど、意外と戦前の方が柔軟で、それでその喪服、着物は喪服を着るけど、中にだから、まあ今だったら白い伊達襟とかをきっと入れて、肥沃の代わりにして、でおめでたい柄の袋帯とかを合わせればきっといけるっていう感じの
ことだと思うんですよね。で、そうなんですよ。で、なんだっけな、あと何を話そうと思ったんだっけ。よいしょ。で、昭和初期の本でもやっぱり婚礼じゃないや、喪服がね、ちょっと載ってて、それもモノクロなんだけど、やっぱり色喪服が載っておりまして、そうそう。これですかね。あ、これもでも三つ物だ。あ、なるほど。そう、これ。これもまあ黒に見えるけど、実は紫の着物で、こういう紫の着物でも、まあ帯を、これはおめでたい感じだけど、黒い帯をつければ、そういうも、お葬式にも着られますよって書いてあったり、あとこれも、今の喪服って黒、全部黒だと思うんですけど、帯揚げと帯締めをこれは白を合わせています。そう、帯揚げ、帯締めを全部黒にしてもよく、襟は必ず白、草履は黒の革か布にしますと書いてあって、なんで、昔だと、その若い人だと、全部真っ黒だとちょっとこう暗すぎちゃうから、白を使ってもいいよっていう風に言ってたり、まあそもそも白装束、喪服は白装束だったからそれでいいよって言ってたり、あとはまあ喪服がもし間に合わないとかなかった場合はまあ地味めの着物で、あんまりおめでたい柄じゃないもので小物を黒にして、でまあリボンを喪章として黒いリボンを胸元につけるとそれでいいですよっていう感じに言ってることが多いなっていう感じなんですよね。こちらの本でも、そう、黒いリボンをつけなくても通用しますが、一般に喪服は黒とされている現状ではしきたりに従って黒リボンをつけた方がいいでしょうというふうに。そう、逆喪服だったら色無地、例えば、藍系統、茶系統、濃い緑といったところの、色無地で、地模様は抽象的なものでできれば紋がある方がいいみたいな感じで言っていますね。ですね。なかなかね、和服でね、行くことなんて今って少ないと思うんですけど、よっぽどの着物好きでもなんか悩むところだと思うんですよね。お葬式、知り合いのお葬式とか、まあお通夜とか、着物で行っていいものか、悪目立ちしないかとか、なんかね、親族でもないのにとか、悩みがちだと思うんですけど、全然別に着ていいと思いますし、悩みますよね、そうですよね。なんかね、今結婚式でも留め袖すら着ていいか悩むっておっしゃる方がいらっしゃるんですよ。なんか大げさなんじゃないかみたいな、全然着ていいと思うんですけど、親族だったら、そのご親族の方なんだけど、その今って結婚式でも留め袖は親しか着ないんでしょって言って、で親しか着ないのに私なんかがいくらまあ親族でも留め袖着てったらちょっと大げさじゃないかしらみたいなことを考えたりとか、あと人から言われたりとかなさったりするらしくって、婚礼の現場にね、私毎週仕事で行ってるのでからすると、どんどん着てくださいって思うんですよ。親族の方ももちろん黒留め着る方いっぱいいますし、っていうかそれが本来の姿だと私は思うので、なんかね、そう、黒留めだとなんか仰々しいみたいな考え方も一部ね終わりのようなんですけれども、全然そんなことないので、黒留めとかさ、結構やっぱり家に
あることが多いと思うんですよね。婚礼なんだろう、自分のお嫁入りで仕立てたりとか、持ってるんだったら着た方がいいし、それと同じ感覚で、まあ、ちょっと悩むけど葬儀の時とかも着物着れる人だったら、わざわざさ、あの着れないのに着付け頼んだりとかしてまで行く必要はないような気はするんだけど、自分でちょっと着れる人だったら、普通に黒い、ね、着物の喪服で行って失礼に当たることは私はないんじゃないかなと思うんですけどね、個人的な私の感想なんですけど。ただまあ今ってね、ちょっと着物着るだけでね、なんかどうしたのとか大げさにね捉えられがちなので、ちょっと悩ましいところではありますよねっていう感じ。ただ私としては今色も服もちょっと押していきたいところなので、もう服だからね全部黒じゃなくてもいいんじゃないかなって思ってる次第でございます。色も服がこのままだと色も服も失われていく文化な気がするので、そうね地味めの色の着物で、だからまあ親族とかじゃないちょっと遠い葬儀とかであったら、地味めの色で黒い帯で黒い紋付き羽織でもね、冬場だったら着ていけばそれでこと足りると思うので、なんかね、あまりこう広めにくいとは思うんですけど、ちょっと色も服も押していきたいなっていう感じで、皆様来ていただいてありがとうございます。今日は、エリザベス女王の国葬を受けての喪服のお話をしております。さてさて、今日のじゃあなんかちょっと30分ぐらいでね、なるべくサクッと私終えようと思ったので、ついね長くなっちゃうんですよ、話がどうしても長くなっちゃうので、あれさっき何でね46番だったっけ、長くなっちゃうので、ほどほどにね編集する時も大変になっちゃうのでほどほどに終えようと思っておりますので、そろそろおしまいにしようと思うんですが、よいしょ、今日はですね、まあ帯、真っ黒い帯なんですけど、これね昨日のウェストミンスター寺院の床のイメージで、エリザベス女王のね国葬のね、ウェストミンスター寺院の床がこの黒と白のチェックだったので、この着物、名声の不思議の国のアリスみたいな着物と、まあ、黒い帯で、この黒い帯なんですけど、このねこの黒い帯、ちょっとよいしょ、これは真っ黒なんですけど、このインスタライブだと左右逆になるから普通になるのかな、この原女って今読めると思うんですけど、まあ実際は昔のやつなので、あれ逆、右から左逆にね読むので、女原の帯っていう、アンティークとかでねよくこれの昼夜帯とかがあると思うんですけど、昼夜帯、クジラ帯、腹合わせ帯とかね言ったりしますけど、片面がこの真っ黒い朱子で、で反対側が柄がついてたりとかで、これはまあ昼夜ではないんだけど、まあ、この今私がしてる帯に、これは絵描いてあるねパターンなんですけど、まあ、今してるのはこの絵を描く前の無地のやつなんですが、まあ、この帯が、この黒いこの朱子の帯がいつぐらいなんですかね、まあ明治、江戸終わりとか明治時代とかですかね、まあ行き筋の女性たち、まあ、芸妓の皆さんにすごい流行った時代がありまして、でその芸者衆の人たちがその、まあ、いつでも この帯を愛用してて、で、まあ、葬儀なんかの時も締めてたって、その無地のタイプのこれを、まあ、だから昼夜帯だから片面がこの真っ黒でもう片方が柄なわけなので、普段はその柄のところを出してるけど、その葬儀の時はひっくり返して真っ黒い面を出して締めてたっていうようなお話もあるので、今日はそんな女原の帯
を締めてみましたっていう感じの今日はコーディネートでございました。はい、ちょっと不定期配信のこちらの着物沼インスタライブでございますが、たくさんの方お越しいただいて本当にありがとうございます。次回地図編みラジオ室の方が月曜日から26日月曜日やりますので、一応1周年も経ったはずなので1周年はい企画という感じでいこうと思っておりますので、どうぞお楽しみにお待ちくださいませ。ありがとうございます。あ、いや、こちらこそです。わあ、おしゃ、いやいや、そんなゆきいちごさんもありがとうございます。ではでは、お付き合いいただいてありがとうございました。また次、地図編みラジオ室でお会いしましょう。ではでは、皆様おやすみなさいませ。ありがとうございました。